どうも、キスケです。ということで、本日は、まあ、サムネイルにある通り、悟空4と悟空3と身勝手、まあ、結局のところ、どれが一番強いんだという話をちょっとしていこうかなと思います。はい。まあ、凸はちょっと違うんですけど、まあ、それぞれ強みが全然違うと言いますか、うん。まあ、好み。好みって言ってしまうと、この動画がこれで終わっちゃうんで、まあ、ある程度僕の中でちょっと、答えを出していこうかなと思います。はい。ということで、今回はサイヤ人、違う、悟空パーティーで、ちょっと3種類比べてみようかなと思います。まあ、それぞれのキャラクターの強みが出せる試合をちょっと厳選して3試合、撮影して、で、動画の最後に、まあ、結論言っていこうかなと思います。ということで、よければチャンネル登録と高評価、ぜひともよろしくお願いいたします。Twitter のリンク、概要欄に貼ってるんで、よければフォローもお願いいたします。それでは、PVP 回っていきましょう。さあ、ということで、まずは、天使悟空3から使っていこうと思います。よろしくお願いします。まあ、随時、おのおののキャラクターの強みっていうのをちょっと最初の方で喋っていこうかなと思うんやけど、まあ、まず悟空3の強さ、他にはない強さっていうのは、やっぱり場に出るだけで打撃圧を引っ張ってきて、で、気力も回復するっていう、すごい便利というか、コンボが繋がってくれるっていうのはだいぶ強いですよね。で、さらに、まあ環境に現れてくる再生パーティーに対しても特攻が入ると。危ない。ほんで、究極圧の気絶でワンチャン狙えるっていう。まあ、それが悟空3の強みかなっていう感じはしますね。うん。単純に火力が高い。で、コンボもつながる。で、気絶でワンチャン狙える。この辺が、まあ、悟空3を使う理由ですかね。うん。あ、うまい。やるね。役に立てみせろ。さすがにそのままライジングはないと思うんやけどな。さすがに。ああ、そっちか。そう、ここで気絶引かれちゃうと、ワンチャン起こるでしょ。それが、ああ、マジかよ。おお相手が悟空3使う、なんか強みみたいなのを見せてんな。おお、なんだ、ありがたいね。助かる。なんで外してくんの、これ。悟空3ってひらめカットとかあったっけ？あー、おいしい。ライジングラッシュの音。ラグいな、若干。あんまり言わんかったけど、若干ラギーやな、君。ナイス。よーし。まあ、ここで親子ご飯に変えちゃうと、ライジングラッシュ飛んでくるんで、そりゃ変えないよねっていう感じですね。これは、多分またなっていうか、親子ご飯にライジング打った方が強いと思うんで、さよならと。シンプルにこうやってアーツ、打撃アーツ確定で引けるっていうのが美味しい。めちゃくちゃ強いと思う。はい。っていうのが悟空3の強みかな。弱いですね。最近めちゃくちゃライジングラッシュ読まれちゃうんだよな。あんまり考えずに、ポンと押しちゃってるからっていうのが多分一番の理由なんでしょうけど。射撃圧合わして。うまいね、君。あれあ、そ、えあらうわ、うまっ。回使ってなかったか。耐える。これがマタラの強さ。よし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 。あざした。さあ、マッチングしました。髪の毛パーティー。お次は身勝手使っていこうと思います。
で、身勝手の強さはやっぱり場持ち。うん。一人で待機カウントを回復させることができるっていうのがやっぱり一番の強みかなっていう。まあだからユニークゲージですね。ユニークゲージが、まあもちろん一番の強みかなとは思うんですけど、やっぱり他にも強みがあって、範囲特殊アーツ、で、究極アーツのバフ消し。この辺がまあ一番強いのかなっていう。その辺が悟空3にはない、悟空4にもない強みなのかなっていう。ありがてえ。よう待ったよ、今。よう待ったわ。ナイス我慢。まあ我慢っていうより、回避見ようかなと思って、ちょっと待っとったら、腕ぐるぐる回してましたね。ナイス。ビア。うまい。撃っちゃいます。だから身勝手使ってる人はもうそういう理由でしょうね、多分。うわー、マジか。まあこれはこのまま受けよう。これさ、打撃アーツ封印するの強いよね。いやらしい。バトスいやらしい。あー、外してきそう。あはははは、ビア。ナイス。いやー、でもなー、これ意味ないなー。あれ？マジ？助かる。絶対ゴジータ出てくると思ったわ。まあ、身勝手の強さが出たね。範囲特殊。それが強いのよ。で、またなと相性いいんですよね、やっぱり。待機カウント稼げるから、まあ、救出使ってしまった後とか、いや、救出使いたいなーっていうタイミングで、しっかりとキープできる。あはは。ビャン、きつい。マジかよ、そこでも外してくるのか。おい。ナイス。まあこれはコンボつないで出てくる。まあこっちでいいか。よし。これ強いよね。いや、落ちひんのか。強いな。うわ、マジ、その中距離で必殺アーツとか特殊カウンターとか決めてくるのはうまい。俺の反射神経とはできない。悲しいけど。で、これで、身勝手でカウントを稼ぐ。これ強いな、マジで。で、バフも消せる。いや、マジで、強え。これ、マジで強い。これでさすがに、いけるね。多分、究極アーツで。はい。さあ、ということで最後に悟空4を使っていこうと思います。で、悟空4の強みは、まあ、やっぱり不死身無効、特殊カバチェン無効で泥足アップ。まあこれでしょうね。うん。で、それがまあやっぱり今の環境にフィットしてるんだよな、やっぱり。で、火力も低くないしね。ただそのユニークアビリティの4つ目がその GT との噛み合いなんで、まあ、そこは若干サイヤ人パーティーとかで使うと、うわ、うまいな。あれかなとは思うんやけど、それでも強いよね。めちゃくちゃむずいよな、この3体の強さを比べるっていうのは。まあこれ不死身向こうなんですよね。これが強い。マジでこれ強い。これワンチャン落ちるぞ。ワンチャン落ちそう。はい。はい、強い。交代禁止必殺がこれまた刺さってくる。気まずい。いや、気まずい。
強いな、やっぱゴジータ4は最強です。まだ動画の最後に、まあ僕の使用感的にどれが一番強いのかっていうのをちょっと皆さんに伝えていこうかなと思います。これはブルー悟空が間に合わないので、アディオスアミーゴ、ゴッドベジータ落ち。そう、特殊カバチェン2枚入ってたでしょ、身勝手とゴッドベジータ。全然怖くないんですよ。それがやっぱ強いよね。回避、いい回避。 OK、まあ、メインで見てくるのは分かってたんで。うわー、最速かよ。ライジングじゃなくてよかったわ。バイビー。でもライジングぶつけ合うか。これで相手の勝ちをなくして、はい、ナイス。これで落ちかな。うん、強い。マジでゴジータ、ゴジータじゃない、悟空4の強みが出たわ。対戦ありがとうございました。はい、皆さんお疲れ様でした。今回は、悟空4と悟空3と身勝手ちょっと使ってみたんですけど、いかがだったでしょうか。個人的には、まあ、冒頭で答え出すって言ったんで言うんですけど、まあ悟空4かなと思います。まあ理由はいくつかあって、やっぱ今の環境に合ってる、特殊カバチェン向こうがすごく合ってるっていうのと、やっぱ交代禁止の必殺技も強いと。うん、でわりかしその、なんていうのかな、まああんまり言い方があんま良くないかもしれないんですけど、実力が出るというか、うん、まあ、もちろん悟空3とか身勝手使ってて実力ないのかって言われるとそんなわけないと思うんやけど、まあ、例えば悟空3だと気絶でワンチャン狙えたりとか、身勝手のバフ消しであったりとか、ユニークゲージで、まあ、相手を翻弄して勝てたりとかするんやけど、まあ、悟空4に関しては気絶とか、交代禁止とか、あ、まあ、必殺にはあるけど、その気絶でワンチャン狙うみたいな、そういう戦い方ができないので、まあ今の環境に合ってんのは、まあ悟空4かなと思います。やっぱり特殊カバチェン向こうの恩恵がめちゃくちゃでかいと思ってるんで、うん、まあこの3体どれ使うか悩んでるって人は、まあ一つの目安にしていただいたらなと、思います。ということで、よければチャンネル登録と高評価ぜひともよろしくお願いいたします。Twitter のリンク概要欄に貼ってるんで、よければフォローもお願いいたします。それでは良きドラゴンボールライフを。バイバイ。